のない部屋、昨日見た今日のリピートで彩った瞬間、歪んだ一週間、それはいつまだ一週間、鏡を見るのも嫌になる、そんな日だってあるんだぜ。記憶の中に幸せを集めて今日も頑張って生きてる。もっと輝いていたいけど足がすぐ屍みたいなしどりで毎日を繰り返すロボットになりすました目を追いかけて転んでだからっても諦めないで誰かがいるのなんてしっかりしてって待ち忘れた結局は自分のステージで認めて白の誰かのイメージはうん。